日本代表の多田乃彩香です。鈴木稲穂です。今日は中条で、中条をね、一人でやるやつをやったんですけど、やっぱり相手を立ててやってほしいっていう声があったので、これもね、どのタイミングか分かんないって言われたので、うん、まあ、確かにね、技ができてもね、いつ使えばいいのかな。そうそれ重要だよね。ちょっと重要なポイントやっていきますので見ててください。皆さん、質問です。相手が中段を狙ってるときは、相手が中段をグッと入ってくるときはどうやって受けようとします？相手が中段をグッてきたら、ここでどうしますか？自分はどうします？考えて。ピーン、はい、はい、時間です。中段を打とうとしたときって結構裏回しとかする人もいるかもね。今の場合はいるかもしれないけど、だいたい手で避けたり、体を後ろにしながら避けたりする人が多いと思うんですね。なのでそこを狙っていきたい。ここの浮いた瞬間を狙っていきたいんですよ。なのでこっち中見せる時にちゃんと見せないとやっぱり反応しないから、うん、ちゃんと中段振って見せる。見せて、その間に上段打つ。これもね、速さが大事。中段からの上段、はい、そう、中段打ってのろく、中段見せる、はい上段、えいってやってたら、これで相手にバレちゃうから、おいおいって相手が思うでしょ、もう遅うみたいな、何したかったの。そうそうならないために、中段を見せた瞬間にもうこっちの手上段出します。でこれ大事なのは足かな。足の抜きがないと、うん、足の前足、うん、ちゃんと抜けないと自分が突っ張っちゃうから、足しっかり中段見せかけて、相手が反応したところを上段しっかり、あのグッてちょっと押し込む感じかな、うん、ちょっと押し込んで最後の引きまでやってみましょう。これね、なかなかレベル高いよね。そういきなりやろうとするとね、うん、なかなか一個一個やんないとちょっと難しいと思うので、最初は一人で中段打つ。でここに手があるから、ここからそのまま上段いく。でこの足の動きね、足の動き 1,2,3 でこれを相手に合わせ、相手を動かして中段、はい中段、はい中上って感じ。勢いが過ぎた。こんな感じ。そう、結構勢いつくから伸びるんだよね、うん、そうだからあんまり、なんだろう、ここで取ろうとしても、ゆっくりやると取ろうとしても、もしね、気づいて取ろうとしてももうやられちゃうから、これがめっちゃいいいいポイント。グッドポイントなんです。これね、私ももっと試合でバンバン使いたいと思います。なので皆さんもいっぱい練習して、これで試合でポイント取ってもらえたら、ね、すごく嬉しいです。中条のタイミングの練習をしました。皆さん、タイミングってね、その人によってあるから、これが絶対正しいわけでもないし、このやり方がなんか私はしっくりきたなっていうだけなので、相手がいろんな受け方する人もいるからね。相手にも合わせないと。そう使えないと思うんです。いる、いくら中段見せても全然動かない相手とか、だから選手によってちょっと変えていってほしいんですけど、まあ、浮く相手には、ね、浮いてこうやって抑えようとする相手にはすごい有効的かなって思います。皆さんもぜひ試してみてください。今日の動画がためになったよって方は、いいねボタンとチャンネル登録をよろしくお願いします。ではまたねー。